さあ、ということで今日は藤川球児さんにお越しいただきました。はい、お願いします。ありがとうございます。お願いします。よろしくお願いします。このね、スパークの YouTube も初めてですもんね。そうなのよ、あの Twitter でやっとスパークをフォローすることができてありがとうございます。25番目のフォロワーですね。 ありがたく、僕も去年始めたばっかりで、Twitter 自体を、でも今 SNS の力って大きいし、でこのスパークフォローしたら YouTube のこと結構やってたしね、なんか皆さんも体動かしたりとかやってるのは見ました。おー、ありがとうございます。ダンスしたりとか、今日ちょうどね、こうやってました。今日は何するんですか？今日はあのマンデーベースボールという、まあ、その今週活躍した選手にフォーカスを当てて、うん、ちょっとお話を聞くコーナーなんですけど、まずタイトルコールをお願いしたくて。タイトルコール、はい、なんて言えばいいですか？マンデーベースボールです。 OK、そ、マンデーベースボールだけでいいですか？はい、はい、もう、あとポーズとかは多分お好きなようにつけていただいたりしていただいて。それでは行きましょうみたいな。はい、はい、いいですか？それでは行きましょう、マンデーベースボール。よっ決まりました、はい、ありがとうございます。で、うん、始める前にまずちょっとまあ皆さんご存知だと思うんですけど、藤川さんのこれまでのまあ成績、現役時代の成績をちょっと振り返らせていただきます。どう見える？じゃん、うん、ちょっと短くまとめてしまってはいるんですが、まあ、こんなもんですね。なんか輝かしい成績。どうかな、まあね、横島しか使えないからね、商標登録されてるから。そうですね、横島で、うん、そうですね、まあ、数字はあんまこだわらなかったですからね、実際は。え、そうなんですか？そうそうそう、あの、まあ、782試合、アメリカ入れたら800超えてるけど、でも、そうなんですね、あと18試合で、また表彰があるんですよ、100試合刻みでね、500試合から。そういうのを目的にやる人もいるけど、あんまり気にしなかったかな。一番気にしたのは防御率だけ。これ、うん、2.08。 無念。無念？アメリカ行く前はね、1.7 いくつやったんですよ。あ、そっからあんまり試合数増えてないけど、まあ、打たれたというかね、ちょっと残念だったですね。あ、じゃあ一番この中でも数字気にしないっていうことですけど、一番嬉しいのはどこですか？嬉しいのは三振かな、三振と防御率かな。うん、ちなみになんかここに書いてないことで、うん、もっとここを見てほしいみたいな成績とかってあったりするんですか？あとは多分あの60勝で何回負けたか覚えてないんですけど、多分僕かなり勝ち越してるんですよ。抑えて勝ち越せないんですよ、なかなか。はい、だからそういう意味でも、まあ、まあ負けなかったっていうのは、まあ、一つ良かったかなと。負けるとタイガースファン怖いんで相当頑張ってましたよ。今年の阪神のこの勢いも、まあ、やっぱりいい意味で抜けて良かったなという部分と、最近ちょっとまたねリリーフ調子悪いんでね、うん、この辺りを僕は今現場にはタッチしてないんで、なんとかね現場のコーチとかに、ほら頑張らんかいと年はね、コーチたち年上なんですけど、はい、もっとほら選手を支えて、はい、パフォーマンスをね、選手が苦しんでる時に支えて、よくなくなる前に気づいて直すのがコーチだから、はい、頑張れよと、こういうふうに問いたいというか、あのそれが仕事だよっていうのは思ってるところだね、最近ちょっと悩み。あ、そこが悩み。去年までやったら いたんで、はい、それができたんですよ、自分がなんとかできて支えて、はい、代わりに働いたりとかね、はい、状態が戻れば直す、あのまたその選手たち生かすことができたんだけど、ほら今こそコーチの仕事だよって、うんうん、頑張りなさいっていうのは、あの僕もスペシャルアシスタント阪神タイガースでやってるので、あの現場から一歩離れた目で、年齢はもちろんね先輩方なんですけど、コーチングってそこでしょっていう、そこ頑張って選手たちを支えて、うん、この後頑張ってほしいなと思っているところですね。技術面だけじゃなくて、こう何ですかね、メンタル面とかそういったところでもっていうことですね。うん、まあ選手ってでも基本的には今ほらあのファンの方々もたくさん入ってない状態でしょ、スタンドに。だからほとんど技術の面から崩れていって、メンタルがコントロールできなくなってる、最近の選手見てると。僕たちの時はファンのヤジとか声援でパフォーマンスが低下していくっていうのがあったんだけど、今はパフォーマンスの低下が選手のメンタルを少しずつ削っていってるような最近のプロ野球なんですよ、はい、だからほらあの何試合連続無失点とかも結構いるでしょう。そうですよね、うん、でいいパフォーマンス残してる選手はずっといいメンタルでいけると、はい、だからパフォーマンスが出てない選手とかが
跳ね返す力とか逆境をどう立ち向かうかっていうところのこう刺激が足りないっていうのがこの最近のプロ野球、だからそこのあたりはほらコーチ、やっぱ全部監督に任せちゃいけないと、まあ武田にも言いたいし、ちょっと今の聞いた今の聞いてみたコーチの方がもしかしたら、そうこれをねなぜ言うかって言ったら、これを見たねその視聴者さんがやっぱりプロのコーチたるとは何ぞやっていうところをもう一回、監督ばっかりいつも矢面立つでしょ、今メディアがそんなに取材できないからね、はい、そういう部分でコーチ楽してんじゃないのっていうのはやっぱり考えないと、やっぱりジャイアンツであれば元木さんがどんどん前出て話したりとか、他球団もそういうことをやっぱりやっていかないと、それがコーチである仕事だから、その責任を果たしてるかどうかっていうのは球団もよく見てますからね、コーチを続けたければちゃんとそのあたりはやらなきゃなっていう、見てますよちゃんと球団、僕も一応球団の人間なんでなかなかちょっとね厳しい一言が、そうそう、選手に厳しく言う前に、はい、選手はほらグラウンド上でずっとモニター越しにテレビ越しに見られてるでしょ、でも本来であればメディアが寄ってきてコーチがこの選手のコンディションをこうああっていうの作業が今ないんですよ、コロナになってこの2年間ね、ここでコーチがあぐらをかくとこれはコーチじゃないっていうのは下支えするのが仕事じゃないかなっていうところで、まあ、ちょっと厳しい意見をねこのスパークチャンネルでやってみましたけど。ちょっとじゃあ厳しい意見が今出たところで、じゃあ今度ポジティブな面で今気になる選手っていうのは藤川さんどなたがいらっしゃいますか。まあ、皆さん気になるのはやっぱ佐藤じゃない、阪神の佐藤選手、そうですね、僕はやっぱ村っ気があるなとは見てるんですけど、村っ気があるんですけどやっぱり積極的なので、やっぱ交流戦では100か0みたいな結果になると思うんですよね、これがだんだん荒が削れてきて柳田選手のように成長していく可能性はあるけど、今の時点ではもう十分かなと思いますけどね。ちょうど今日その佐藤輝明選手のことを伺おうと思ったのに今バッチリの、まあ、皆さん興味あるでしょうしねはいね、どうなんでしょうね、気があるここまで、まあ、今5月の終わりですけど村っ気がある、まあ、外国人と同じですよね、外選手とかね、はい、DeNA の外選手とか、そうですね、ウィーラー選手のようなこう日本の野球に慣れてアベレージを残せるバッターではなくて、まだまだ荒削りな期待の大型新人というところですね、一番のこう魅力ってどこですか藤川さんから見て。多分よく触れる、よく触れることがまず一番、それと守備のところで全然この守備に対してはムラが全然ない、外野やってもエラーもないし、はい、まあ、1回トンネルしたのかな、でも全然気にせず次はまた普通にプレーできる、サードに入った時があって大山選手がね怪我した時にそれでも非常にこうバランスよくそつなくこなして肩めちゃくちゃ強いの、この辺りっていうのは非凡っていうか、まあ、ドラフト1位大型新人だなっていう意味ではやっぱりそうですね、アメリカ風に言うとトッププロスペクトっていうの一番じゃないかな今プロ野球で。バッティングに目が行きがちですけど守備も一流なんですね。そうそう、だから守備ができるからこそセリーグで、ポジション変わっても出続けられるので、バッティングが多少荒くなって打てなくなっても出続けることができますね、そういう部分ではサードと外野とっていうことができるので、まあ、岡本選手たちもそうだったけどね、ポジションが2つぐらいできると、まあ、ファーストも入れてね、はい、できるとずっと出続けられるので球団も補強もしやすいですしね、非常に、まあ、有望で表情が変わらない、確かに、ルーキーの選手とはちょっともう思えないような風格ですもんね凛々しいよね、あのあたりはやっぱり矢野監督のおかげなんですね、阪神で中野選手とあと伊藤選手で新人が出てるんですけど、はい、若い選手に全然プレッシャー与えないんです、これはやっぱり監督がちゃんと勉強してね、はい、今の選手育成であったり人材をどう生かすか伸ばすかっていうのっていうのはもう結構こう脳科学的にも科学的にも証明されてきてて、はい、そのあたり非常に勉強してるんですよ、このあたり聞いてますね。そうなんですね。で、まあ、その矢野監督のおかげもあって伸び伸びプレーして今ホームランも13ホーマーすごいね、甲子園本拠地にして、はい、この間の西武戦、あ、そうか、3発稼いだのか、はい、よくでもホームランの出る球場ですね西武ドーム昔からその印象あるんですけど、は
それにしてもすごいですよね。でもすごいですね。すごいすごい。なんかでも佐藤選手の話とかをしてると、去年まで現役だったでしょ。だから自分だったら打ち取れるだろうなと思っちゃう。今の交流戦も見てると蛇行投手になってるんですよ。あ、うん、ものすごい点数が入るゲームが多いでしょ、はい、で新人選手は伸び伸びとプレーして、どこのチームの新人もまあまあ結果出してくるという意味では、ポテンシャルでやると一番成功する野球に変わってきてると。は、うん、我々の僕たちの時代っていうのは、ポテンシャルを磨いて、さらにそこに発想も付け加えた選手だけ活躍できるっていう厳しさがあったんだけど、はい、今は能力が結構発揮しやすい環境と、うん、データ、まあ、本当に能力のある選手がやっぱアメリカ行っちゃうから、そうですね、今後輩が育たないっていう、後進っていうの、後進が育ちづらい。え、行っちゃうからこそ若手選手が出てくるんじゃなくてですか。残った選手はじゃあどんな選手ですか。そうって捉えてみてください。そうです、日本に留まっている選手たちのレベルの引き上げができてるのかっていう、はあ、新人が活躍すると抜けるから、はい、でもこの残った選手たちの、今まではずっとプロ野球歴代落合さんとかたくさんの素晴らしい選手たちが育ててきたから、はい、僕たちはそれを見てずっとやってきて、今後それから抜けるようになっていた選手が、だから残った選手がいるところは強い。ソフトバンクとか柳田君とか行かなかったしね、松田君もいるし、和田君とか行ったから、あの辺はもうちょっと考え方が、斉藤和美さんが残ったりとかしてたんだけど、あまりにこう抜けていくと、なんかね、この投高打低にはやっぱ現れていく、あ、打高投低ピッチャーの方が打たれまくるっていうのは、で新人選手はいいでしょ、早川選手もいいし、はい、うん、だから君たち伸びてないんじゃないのっていうのは、うん、思うね。これぐらいいかないと YouTube ダメ。厳しめにいかないとダメですか。厳しいというか、リアルなことを伝えるっていう、うん、リアルを、あのニュースになるとやっぱり素晴らしい今の活躍の選手を取り上げるんだけど、はい、だから僕は佐藤選手を抑えられるっていうのは、確かな技術がある選手を抑えれるのよ。本当に力のある選手からは打ててないのよ。なるほど。だ、それは今後見ていきたいなと思うんだけどね。あー、どうかな、バットの出方とか非常にいいけど、僕ピッチャーだから、はい、僕は真似してほしいのはやっぱり物おじしないことかな。で彼も細かったんですって。それをトレーニングして体仕上げてきたということなので、そのあたりかな。技術っていうのはやっぱみんな自分で磨き上げるべきなんで、はい、そのあたりははっきりとは言えないんですけどね。でもこうなんていうんですか、ずっしり行きたくてもああいうふうにできない、なかなか難しいっていう場合もあるじゃないですか。上司が合わないと思った方がいいかもね。え、上司が合わない。上司が合わないとかね、自分に、自分に責任をあまり与えない。あ、うん、どんな環境でもね、学生さんたちもそうだし、監督が自分はしっかり振って、吉田選手とか、吉田選手って身長175センチしかないのね、だけどホームランバッターなわけよ。佐藤選手って大きいの、体が小さいんだから、もし佐藤選手と全然違うの、吉田選手ってサイズが。吉田選手にフルスイングするなっていう指導者もいると思う、うん、学生の時は、はい、でもそれだとあの吉田選手ってオリックスね、の吉田選手は生まれてないわけですよ。確かに、うん、だから上から言われることは絶対じゃないから、あの自分に合わないんだと思って自分の道を突き進んでいく。学生さんだって特にまだまだ伸びしろを自分で見つけないと、あの上からの押さえつけで絶対自分の殻を、自分の成長しようとするところを止めないでほしいなというのが一つかな。で、今ちょっとあの交互給仕出ましたけれども、はい、あのこのスパークの YouTube チャンネルを見てくださってるあの高校野球のコーチの方がいらっしゃったみたいで、まあ、今どうしてもコロナ禍で、うん、あのまあ、なかなか練習とかも思うようにできない中で、そういった球児たちに向けてメッセージがいただけたらなということなんですが、藤川さんからお願いできますか。そうですね、まあ、野球が今できてない辛さ、まあ、また緊急事態宣言でね、大会がどうなるかわからないところ、まあ、大体県予選、夏の甲子園始まるまでもう少しかな。なんかだけどどうなんでしょう、今を楽しめる、今も楽しめることも見つけるのも人生としては一つ必要かなと。あの
僕野球やってたけど40歳で結局やめてるんですよね。でもそれが18歳で辞める子たちもいるし、はい、小学校で辞める子もいるわね。大学までやって辞める子もいるし、社会人になって野球続けて結局違う道へ行く。でいつかみんなそういう道が来るんですよ。打ち込むことは確かに青春ですよ。だけど他のことにチャレンジするっていうのも一つの人生を送る上では大事なので、僕最近よく自分にこう問いかけするのは、お前野球だけなのかと、まあ、自問自答するようになったんですよ。野球だ、野球引く、あ、藤川球児引く野球はゼロっていう学生生活の送り方をしてました。だけどそれだと絶対切羽詰まるんですよ。人生どっかで絶対大変なことになるんですよ。だから僕たちの同年代とかもう少し下の選手とかがやっぱり自律神経を調子悪くなったりとかしてトップアスリートがなってきてるんですよ。僕自身もなったことがあるんですけどね。だけどそういう人材育成の仕方をもう試写する時代じゃないと思うんですよ。だから野球ができないのであれば何ができるかを考える、前向きに書き出してみたらいいと思うんですよ。まあ、例えばコーチが言うでしょうね、見てるコーチは。じゃあ素振りを1日何回するかで課題を与えると思うんですよ、はい、でもさっきも言ったけど課題をこなす人間になっちゃいけないんですよ。もうそんな人生じゃないから、もう今送るべきの人間が、はい、これ本当に世の中変わってきてるから、はい、世界を見ていくと。だからもったいない、野球をやってた人って社会でものすごくこう何ていうか、パワー力を発揮するとこう言われてきた時代なんですよ。僕たちが育った時はね、今大きな会社の人でも野球部上がりたくさんいるんだけど、どんどん時代も移り変わってるので、やっぱり今しかでき、今違うことができるチャンスなんで、野球ができないのであれば自分は何が好きなんだろうってこう書き出してみる、夢とかをね。野球っていうのがなくなった時どんなことができるか、その方が僕は生きてて面白いと思いますね。うん、もうすぐ絶対野球の大会はあるわ、うん、ないかもしれない。でもないかもしれないことを嘆くより、あると決め込んでいくことも怖いでしょう、うん、だからさっきから言う選手が自分が選ぶんだって言った通り、自分の道は自分で探すべき。進路だって先生指導してくれるだと思うんですよ。指導してくれるんだろうけれど、僕も何年も友達大学行って辞めたりとか、野球続けようと思ってやっぱりダメだったって、その後の人生で悩んでるっていう子たち、同級生あたりいるんですよ。でも今このコロナを逆に捉えるとラッキーだよって、社会に出てそれに思わなくて今それを経験できて、これをどうしようって考えられるって考えたら、ほら皆さん今考えないと将来どうなりたいか。野球でもね、野球人口自体減ってるんですよ。だから野球選手になるチャンスっていうのは昔よりある。ある。でもなっても大変なの、なっても答えじゃないから。うん、佐藤選手が今たくさん打ってるけど、今答えじゃなくて何歳までできるのか、でも辞める時も来る。だから遠い未来を予想してやると、佐藤選手はアメリカに行きたいんだって、やっぱり昔からね、メジャーリーグに。だからパフォーマンス1年目から出すわけで、ここに向けてやったわけじゃないの。この姿を想像してアマチュア時代を送ったわけじゃないの。なるほど。今道中なの、ただの、はい、大谷選手もそうだよね、はい、道中だって、彼らがどう見てこの子を今あるかっていうのを見た方がいい。だから自分はどうなりたいか、それの現在地でいくとずっと止まらずにいけるので、なんか学生さんたちにはそれかな、僕はいつも最近そう言うかな。自分たちがそれで止まったんでね、一回33、45ぐらいの時に、僕たちの教育時代の教育だよね。だからこれをどっかで止めなきゃなっていう、うん、だからその教育の変化ですよね。どうでしょうか。いや、すごい、もうちょっと野球を超えた人生観のアドバイスというか、そうそう、僕はね、野村監督からよく言われたのが、まあ、僕は野球は人生の鏡だと思ってるんですよ。だからどう人生に生かすか、野球もうやってないからこそ、人生に対して野球をどう生かすか、これがあるのが僕らの時代、先輩方の教え、これをどう生かすかを教えてくれたけど、今後彼らが現役40歳、僕たちと同じぐらいできる保証も何もないから、うん、そのあたりをこうちょっと悩みながら、なんか思うところなんですよね。どうでしょう、こんな感じ。ありがとうございます。熱いです。熱いメッセージを。そうだって学生だから、嘘言えないからね、やっぱり学生さんたちにはやっぱり真剣なリアルと、うん、でもワクチンもね、実際進んでて、
もう海外のメジャーリーグ見たら分かる、みんなマスクしてないでしょ。だからもうすぐ開けるのでね、ウィズコロナじゃなくてアフターコロナで自分たちがどうなりたいかっていうのを書き出しておくと、そこに向けた目標にもなるので、近い目標としてはそれでいいんじゃないかな。やっぱりもう自分で考えてどんどんやっていく時代に、うん、そうだからね、スパークのこの YouTube の方に、コーチからコメントが来たんですよね、はい、で答えはこうやってまた返せるじゃないですか。これも一つの意見で、自分で考えるっていうのもあるし、大人のサポートもあるし、こうやって、うん、そういう一つのコンテンツにしていけば、子どもたちにとって非常に大きなコンテンツになると思いますけどね。ありがとうございます。ありがとうございます。もうやってる、やってる、やってます。やっとハンターランク200超えて、でもあれ戦ってる時一番野球でグラウンド上にいる時と近いからね、興奮するもん、やっぱり。まさかのそんな共通点が、もうハンターリリーフみたい、リリーフピッチャー。チャンネル登録お願いします。スパークも見てねー。